ね、はい、お願いします。はい、非常にね、説明したら奥が深いんですけど、あまり難しいことを私は教えることができないですので、非常に簡単な阿波踊りの踊り方っていうのを、ご説明させていただきたいと思います。皆さんそこまで構いませんので、まず両手を上げていただいて、徳島の言葉で、手を上げて足を運べば阿波踊りっていうね、有名な言葉がありますんで、両手を上げていただいて、右手が前に出たときは右足が前へ、すいません、何にでもスダチをかける人だいぶ酔っ払ってますんでね、ごめんなさいね。どこまで話しましたっけ。私が中学校に入学した時の話まででしたっけ。違います。すいません。それではね、皆さん両手を上げていただいて、ごめんなさいね。はい、2階席の皆さんもありがとうございます。両手を上げていただいて、右手が前に出れば右足が前に、そして左足が前に出たら左手が前に出たら左足も前に、これでね、二拍子のリズムに合わせていただいて、その場でね、足と手を動かしていただければ、もう阿波踊りほぼ8割完成ですのでね、皆さんちょっと寒くなっていると思いますんで、その場でちょっと踊っていただきたいと思います。何もよろしくお願いします。非常に筋のいい方たちでね、もう十分阿波踊り踊れておると思いますんで、手をね出すときに下から出すんではなしに上から下ろすっていうようなイメージで踊っていただけたら、さらにね、即興でも美しく見えるんじゃないかなと思いますんで、そのことを思いながら最後皆さんでここで踊っていただきたいと思うんですが、最後にね、なかなかずっと手を上げていったらだんだん疲れてきて手を下ろしたになってくるんですよ。この時にね、徳島ではこう掛け声をね、皆さん出していただいたら、こうなんとなく力が出てくるみたいな感じでね、聞いた方も多いとは思うんですが、ちょっと掛け声の練習簡単ですがさせていただきたいと思います。私がやっとさーと言うたら、皆さんやっとやっとで、やっとやっとって言えば、やっとさーやっとさーっていう風にね、掛け声かけていただいたら、力も湧いてきて非常に踊りができるんではないかと思います。それでは1回だけ練習させていただきたいと思いますので、皆さんご唱和よろしくお願いします。やっとさーやっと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 さーやっとさー。はい、ありがとうございます。私が一番下手くそな感じですけどね。そういう細かいことはさておいておいて、ここをね、会場、徳島県の観光名所でね、鳴門の渦潮っていうのがあるんですけど、この場を鳴門の渦潮に見立てた大きな踊りの渦を作っていただきたいと思います。それでは、何者の方よろしくお願いします。
らの方で披露する予定になっておりますので、お時間許す方はまた、この後何時でしたっけ、17時、この後17時と、19時、あと2回ステージ残ってますんでね、全く同じこと喋ると思うんですが、もう一回来ていただけたらと思います。本日はどうもありがとうございました。こちらの、ね、ドームの方は徳島県の有名な企業 の、ね、日夜科学工業というところが作られた LED ライトを出てきたドームですので、また夜ライトが点灯したら非常に美しいものもあると思いますんでね、皆さんまた、5時、7時と見においでいただけたら非常に嬉しいなと思っております。本日はどうもありがとうございました。本当におしまいですので、ありがとうございました。ありがとうございました。